Today, let me introduce Machu. Machu さん、どうぞ。いや、ほんま、ちょっと待ってよで、ずーっと言うで、待ってよ、Machu ちゃうで、みそのやで。めっちゃ笑ってくれてるやん。うちのこと知ってくれてん。ちょっと存じ上げません。存じ上げへんのってなんなんそれ。ちょっと存じ上げませんって言われたら、ちょっと、マジ知ってんのみたいになるやで。もう待ってよ。倖田來未の妹やで。あ、そうなんですね。みその知ってる？いや、うちさ、今日な、めちゃくちゃ楽しみにしとった。英語教えてくれんやん、みたいな。はい。うちめっちゃ英語喋られへんからな。ずっとめっちゃ笑ってるやん。ずっと。教えてくれやんな、今日。はい。今日は英会話レッスンしましょう。めっちゃ嬉しい。教えて。うちめっちゃアホやから教えてほしい。教えてくれるやんな。うん。教えてくれよ。今日はそのために参りました。めっちゃ優しいで、この人。いや、教えてほしいやつあんねんけどいい？はい。うちな、あの、ちょ待ってって。うち、ちょ待ってよってめちゃ言うんやんか。もうそれでご飯食べてるみたいな。だから、ちょ待ってって教えて。ちょ待っては、wait。wait! wait! wait だけでいいです。wait! はい。wait, wait, wait! wait やん wait と、とまで言ってください。wait? そう、wait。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 そうそうそう。めっちゃよくない wait。めっちゃ上手。え、嬉しい。うん。ハリウッド行ける。え、ハリウッド行ける、うん、ほんまに、うん、え、めっちゃいいこと、ほんまに言うてる、うん。絶対うちのこと嫌いやろ自分大好き。ずっと目死んでんもん、うちのこと見る目大好き大好き大好きってな、初対面で言うのは絶対嘘やからほんま絶対嘘やろって英語で教えて。あ、絶対嘘は、You're lying。 You're lying。 You're lying やで、この人。 No。 No こんま勢い怖い英語の。 No。No! すごっ Wait! You are lying! あ、うち嘘つくん嫌いってどうやって言う？ I hate lying. I hate. I hate. Hate は嫌い。で、lying. 嘘をつくことが。Lying. Lying. I hate. I hate. Lying. Lying. そうそうそう。うまい。あ、うまい？うん。え、友達やん。ありがとう。フレンド。めっちゃ嬉しい。あとちょっとな、もう一個な、英語で言いたい言葉あんのよ。うん、留守番電話のアツシの声めっちゃ好きって教えて。いや、留守番電話、留守番電話、あー、オッケー、オッケー、うんうん、あー、I like the voice of アツシ。めっちゃ、もう一回言ってちょっと長くなります。うん、覚える、めっちゃ頑張る。うん、I like. I like. 私は好きです。The voice of Atsushi. Voice of Atsushi. Atsushi の声。Atsushi ですよね。Atsushi。論文 Atsushi。論文 Atsushi。ね、voice of Atsushi. When it's a voice message or telephone message でもいい。Telephone message。うん。言えますか？全然覚えられへんからもう一回言ってほしい。I like. I like.The voice of Atsushi. Voice of Atsushi.、うん、when it's when it's telephone message. Telephone めっちゃ長いテレフォンメッセージ。うん、じゃ I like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  そうそうそう I like、the voice of Atsushi telephone message.まあいいでしょう、まあ、めっちゃむずい。まあいいでしょうって、もう絶対あかんよの言い方やからね。 Wait! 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 って感じ。うん、そんな感じ。はい、上出来。いや、やった、めっちゃ嬉しい。ありがとう。上出来ました。ほんま、well done。 フレンド、今日から親友って英語で言いたい。 We are friend。 You are friend。 Yeah。 You are friend、 めっちゃ嬉しい。ありがとうほんまにな、もう今日もまゆ先生に会えてめっちゃ嬉しい。ほんまサンキューウェイトソーリー、ありがとうございました。